はいどうも、世界一ストイックな怠け者テッケテッケです。はい、とつて明日メンテビになるので更新情報を見ていきたいと思いますが、もう一発目からまあまあな爆弾投下してきてますね、運営さん。はい、まずはマーリンの再販明日から始まるということで、まあ、ちょっとマーリンに関しては、まあ、これで販売は3回目ですね。まあ、特に無美化筋体だとまだまだこのスキル、このキャラクターのスキル1のフルコンダメージですね、裁けるキャラクターが少なく、まあ、特にバフとかを持ったら普通に暴れてきますが、まあ、もう重廃課金の方行くとマーリンはもう主戦力としての活躍がしづらいキャラクターになってるんで、まあ、バリアが薄い環境帯であれば今も戦えるけどっていうような感じですね。私的にはですが、今ゼロからマーリンを取りに行くのはあんまりおすすめじゃないですかね。これだけ目立ったキャラクターで対策もいっぱい入ってきたんで、まあ、今後も同様に対策は進むと思うので、未だに特に無美化筋体では活躍できるキャラクターではありますが、もう絶対に取らなきゃっていうような位置のキャラクターではないですね。もう怠け者の増減、何これ、すごい目の端で気が散るんですけど、増減何、うん、でもちょっとずつ増えてる。いや、もうありがたいんですけどね、めちゃくちゃ気になるわ。はい、そしてラキスタだったり、あ、願い返しありますねが来たり、少女の出会いの円決心の祝福イベントですね、なんかも始まりますね。で、ラキスタちょっとまた下の方に10人ガチャ関係案内あると思うんで、できったらまとめて解説しますね。で、願い返しに関しては、これ月2回来る桃の木に向かって30元宝、300元宝、3000元宝、3万元宝を投げ込むことで、まあ、最低でもその 1.2 倍、最大では2倍になって、その元宝が返ってくるというノーリスクハイリターンの神イベントになっていて、まあ、例えば3万元宝を桃の木に投げ込むと、最低でも3万6000元宝、最大では6万元宝になって、その元宝が返ってくるというような立て付けになってます。まあ、なんで、このゲーム始めた人は、まずは何としても3万元宝貯めるところまで節約するのがチュートリアルになりますんで、月2回来る願い返し、一番上の倍率の3万元宝まで挑戦できるように、しっかり元宝貯めておきましょう。はい、そして少女の出会い、累計消費、これに関しては、はい、こちら出会いガチャですね。まあ、普段確率でドロップする返礼、まあ、かなり確率が渋いんで、普段挑戦するというよりは明日から始まるイベントですねのタイミングでガチャ回した方が、まあ、もし確率ドロップで外したとしても、このときめきメモリーズっていうのが消費した元宝数に応じてもらうことができるんで、まあ、これ50個貯めれば確率で外したとしても着実に返礼を集めて混沌素材と交換することができるようになるんで、まあ、元宝を使って混沌素材集めるのであればこのタイミングがとてもお得です。まあ、ただどうせ元宝を使うなら、この前の次回反響のタイミングとかで使った方が、期間中に元宝を使うことで次回反響の方からもボーナスアイテムがもらえたりするんで、まあ、月半ばのこのタイミングの出会いガチャはあんまりおすすめじゃないんですよね。まあ、急ぎで集めてる人はっていうとこですか。さあ、そして星の羅針盤、はい、きますね。はい、こちらのガチャに関してはこんな感じの星岩石だったり星岩石の絆を元宝を使って回して集めるガチャになっており、まあ、それを利用して UR1000 や UR SSR の副所ちゃんがゲットできるカプセルを狙いに行くというものになってますが、まあ、今 SSR や UR は結構小生の望みガチャなんかから、まあ、特に SSR は大体もらえるんで、目当てはこの UR カプセルか、まあ、MR 結晶ですね、あたりを狙っていくガチャになってます。まあ、MR 結晶を元宝でゲットするのであれば、ここが一番、まあ、というかほぼほぼその他選択肢がないぐらい入手する場所が少ないアイテムになってるんで、はい、ここから狙ってみるのがいいかなと思いますね。はい、そして少女の巡礼が来たり、はい、美少女羅剣仮想の集いと、はい、住人ガチャ関係も来ますね。まず少女の巡礼に関してですが、まあ、こちらデイリーをやっていってポイントを稼ぐことで、まあ、5日間ですね、ちゃんと毎日デイリーすれば自分の好きな副将ちゃんの MR ガチャを1個呼んできてゲーム内に実装させることができると。まあ、大体昔の MR キャラクターですね、ニビアンとかショウオーとか、まあ、そういった MR キャラクターを2日間だけガチャとしてゲーム内に呼ぶことができるイベントになってます。まあ、ちょっと昔の MR ですが、欲しいキャラクターがいたら狙ってみてください。そして住人ガチャ関係ですね、今回おすすめの副将ちゃんいるか一緒に見ていきましょう。はい、まず美少女羅剣から見ていきたいと思いますが、今回来るのは卑弥呼、光雨、宝剣、長塚部、元近、黒田官兵衛、芦屋土満、水木、白雄光、大鬼神、東堂、高虎となってますが、まあ、住人ガチャっていうのはこんな感じで10名の副将ちゃんたちが毎回切り替わって、まあ、美少女羅剣の場合は大体2ヶ月で1周してまた同じメンツがゲーム内に実装されるというような立て付けのガチャになってて、でこの表の見方としては、名前の後ろが黄色が奥義が超優秀美化金目線で、で次がピンク、次が水色、色なしは見送り対象と、でスキルが優秀なキャラクターに関しては名前が太字赤字または太字黒字になってますね。で今回の10名に関しては、まあ、一応大鬼神が名前赤字太字ってことで、まあ、スキルで必中攻撃ができるキャラクターになってるんで、まあ、戦役やボスなんかで必中を生かして、まあ、レベル差高いステージで回すことができますっていうようなキャラクターになってますが、まあ、あんまり今大鬼神ガチで使ってるプレイヤーさんは多くないですね。まあ、やっぱり超運だとかアマテラス、上杉謙信、文王ちゃんだとか、まあ、人によっては宮天玄女や楊貴妃みたいなキャラクターを必中キャラクターと化けさせて活躍させてるようなプレイヤーもかなりいる中、まあ、大鬼神はスキルにクリティカル乗せづらいんですね。なんでせっかく必中なのに火力が足りないみたいなことが結構あって、まあ、ちょっとクロート向けですね。であとは奥義に関しても今回水色ってことで、まあ、本当に余裕があれば回してもいいかもしれませんが、めちゃくちゃ時間かかるんで、まあ、黄色とかピンクの枠の副将ちゃんのために元宝なんかは温存しておくのがいいかなと思います。あと卑弥呼なんかも一応黒字太字になってますが、まあ
マールアバカで道連れ攻撃がめちゃくちゃ強くなって、まあ、かなり伸びた副将、しかも発光ばらまきができるんでそこも優秀ではありますが、まあ、今道連れ攻撃に関しても精霊覚醒によるカットなんかも出てきてしまってるので、ちょっとこの先は厳しいかなっていうところで、まあ、今から絆貯め始めるのはおすすめではないですかね。もうすでに貯めてるならいいですが。さあ、そして仮想の集い見ていきますか。はい、こちら今回はこの枠ですね、第11枠目、孫権周体陳旧諸葛金当該巨長長領高中馬長かっこ弓将大凶諸教と、はい、で仮想の集いに関しては SSR から UR アバター戦までガチャとしては回すことができるものになってて、まあ、SSR だったらかなり優秀な奥義の副将ちゃんいっぱいいるんですが、まあ、今小生の望みで SSR の副将ちゃんはほとんど入手できるんで、まあ、UR 以上のこれらのキャラクターでスキルだったり優秀な奥義なんかが美化金目線であるかどうかで見ると、まず奥義は全滅ですね今回は。でスキルで言うと、まあ、ちょっと前まで馬長ちゃんの弓将によるスキル2のスプラッシュ攻撃で996ステージですねのボスの突破なんかに活躍させてましたが、今ステージ数が増えすぎてこのバチョちゃんのスプラッシュ突破もポチポチめちゃくちゃ必要なんで、あのステージボリュームでそれを実現するのがかなり難しくなってきたのと、まあ、できなくはないんで根性ある人はいいかもしれませんが、まあ、あと2001ステージ以降バチョちゃんのスプラッシュ対策で玉壁なんかを復活後のボスがまとうようになってスプラッシュ落としができなくなったんですね。まあ、なんで今後のトレンドとしては、まあ、運営さん的にはもうスプラッシュはやめてと、ちゃんとボスと長く戦ってねっていうような長く戦える副将ですねが台頭してくるのかなと、またボス突破の攻略キャラクターとして、まあ、その証拠に今バッファーとして並んでる大黒天ちゃんなんかが弱い子も守るような日陰っていう白バフによってボスとの長期戦をさせるような戦い方を推奨していたりするんで、まあ、ちょっとバチョちゃんの時代が終わりつつあるかなというとこですね。で孫権に関しても長老キャラクターで MR 暴かしてすごい反射キャラクターになって化けて、一時期はゲーム内最強格のキャラクターだったんですが、そのせいで対策めちゃくちゃ入って、まあ、今は長老キャラクターの中では、まあ、孫権ハンニバルアーサーと言いますが、ちょっと目立たなくなってきたなと、まあ、ちょっと柔らかいんですよね。で火力もインフレ進んだんでその後簡単に落とされてしまうと、ああいう感じなんで、まあ、孫権に関しても、まあ、孫権を例えば大天狗の踏破をつけてあげて固めるだとか、でその上で初行をつけて剥がれないようにするとか、まあ、そういった介護が必要になってきてしまっているってとこですね。まあ、ちょっとその視点で厳しいかなっていうようなところではあります今。なんで、まあ、今回はお休み会にしてもいいのかなと。まあ、絆ちょびだめするとしたら今後 MR 暴かする陳旧ですね、まあ、いつかするであろう陳旧の投資のために今のうちに絆ちょっと貯めておくのはいいかもしれませんが、まあスルーでいいかなと。あとコメントなんかで2001ステージ以降当該を MR 暴かしてもう生後トンコを使わせるしかないみたいなね話もありましたが、まあトンコはボスにはもう通じなくなってしまったんで、もう当該としてはトンコを無視するボスを無視するしかないですね。はい、どうせまあ仮想の集い枠はするかなと。で最後ラッキースター枠、明日は猛角長宝北条氏康松永久秀孔明東卓福五郎友禅加藤義明千の利休という順目になってますが、まあ、なんといっても猛角ですね。はい、皮肉キャラクターに MR アバカで化けて、まあ、めちゃくちゃ硬いと。猛角は今でも数多の新副将ちゃんを対マン戦で葬っていたり、まあ、デッキ戦においてもいい皮肉の引き付けをしてますね。まあ、ただ最近立て続けにライバルとなるキャラクターが出てきて、まあ、フレイヤーだとかキョイちゃんだとか、まあ、特にキョイちゃんが本当に猛威を振るってますね。まあ、皮肉キャラクター今一番おすすめできるのはキョイちゃんまたはフレイヤーかなと。ちょっと猛角は私的には3番手いや全然いいんですけどね、まあ、3名ともめちゃくちゃ高い基準で優秀ですね。まあ、フレイヤーは味方に防止がたくさんいないと回復機能がちょっと腐るんで条件付きってところもあるんで、まあ、条件選ばないのはキョイちゃんかなと。あと猛角も、まあ、なんで絆ちょびだめするのはまあありかなっていう感じはしますね。まあ、何より奥義がめちゃくちゃ優秀なんで UR の猛角の時点 であとはちょっと奥義あんまり優秀じゃありませんが、長宝ちゃん味方全体に残影をばらまくキャラクターなんかも MR 暴かしたら味方に残影を付与するいいキャラクターになるかなっていうふうに思ってましたが、まあ、スタノー出てきたりしてもう残影付与に関しても、まあ、ある程度形ができてきたのかなと。まあ、長宝ちゃんのなんで食らいつける場所としては弓将以外の武将とか防止に対して生後残影をつけるキャラクターとしてであれば今の環境に割り込んでこれる可能性まだあるんで、あそこら辺を投資感覚で絆貯めたい人は貯めちゃうのも面白いかなと思います。奥義的には猛角終わったら、まあ、東卓副皇后龍禅北条氏康孔明といったピンク色のゾーンに流れていくのがいいかなと思いますね。さあそして綺麗多彩衆岐阜が来て水戸巨星まで来て、あ今日これでおしまいですね。あ虚無会ですねやっぱり。はい、まず綺麗多彩今回はバウン力、おっとバウン力来ますね。リクソン学神テーフ、あテーフも来てる。リテンが一斉に登場ということで、こちら、はい、今回第9枠目ですね。綺麗多彩ガチャこの5名が来ると、はい、こちらの5名に関しては今まで綺麗多彩ガチャに未登場だったキャラクター、まあ、今残りこれだけいるんですが、そのうちこの赤色の文字の5名ですねが今回選出されて新たに綺麗多彩ガチャに入ることになったと。はい、でやっぱりここですね、まあ、今綺麗多彩最新のキャラクターここに清姫いたんですが、この前清姫入ってきて、で清姫以降の東伯以下はまだ一体も出てきていないので、まあ、清姫以前のこれらのキャラクターからまたピックアップして運営さん選んでくるのかなって考えると、まああとはウッドハートだとか、まあ、2枠分ぐらいですかね、10名分ぐらい
って考えると、まあここ残りですね2枠終わったら、ショーンちゃんたちのゾーンにまたいつものキレた線に戻ってきて、まあ、合計15、6枠ぐらいで一周するガチャになって完成するのかなっていう気がしますね。はい、そのペースで言うと、コキビが次再販されるのは9月24日みたいな感じで私は睨んでますね。まあこんな感じで MR アバは再販切れた際でガチャで取ってねっていうような形になってきそうですね。まあバウン力なんかはかなり強いキャラクターなんで狙ってもいいかもしれませんが、まあ基本的には最新の性 MR キャラクター狙っていった方がいいんで、アタッカーは。はい、そんなに気を張る必要はないかなと思います。はい、で周期譜の方は風前費用ということで、まあこちら微課金の方にも課金効率なかなかいいんで余裕があればおすすめですね。でスイート強制はスルーで OK です。毎日1200円を5日間使える人は SR のちょっとした副将ちゃんがもらえますよっていう、課金効率に見合ったキャラクターじゃないんで。はい、そしてここまでですね。明日お休み会なんで、まあ、ちょっとガチで休むか、またはちょっとどっかで生配信入れるか、はたまたなんか動画アップするかしますので、テケテケなんかやれってことでグッドボタン押していただければなんかやります。はい、そして最後までご視聴いただきありがとうございました。おっす。